前に人がいます。こちらの作業してはります。電車止まってるせいか商店街も閑散としています。瓦礫踏みました。近鉄小阪駅周辺、ラーメン屋さんも大変吉野家はやってるようです。風でいろんなもの飛ばされてます。散々たるもんですね。ゴミが瓦礫がゴミ箱がえらいひっくり返ってきます。これ掃除が大変。自転車から看板からなぎ倒されてきます。目の前にパン屋さんが信号を渡ったところに看板がなぎ倒されています。反対側、もうすごいパン屋さんの看板こっちまで飛んできてる。すごいですね。時間は3時半過ぎた頃かな。ちょっと雨風が収まったかなという気がせんでもあらずんばさもありな。風がうなってるのが聞こえます。奥の方に散らばってるのはゴミです。